これオープニングでどうしますところで、そういや、そこ決めてないですね。オープニング何でもいいんじゃないですか どんなのがいいですかね。で、いつもこれ BGM、あ、後から入れるんですか？後から入れてます、全部。ああ。編集で。俺じゃあ一発撮りでもういっちゃいますか、これじゃもう一発撮りでいいんじゃないですか。ダメだったらダメで、なんかちょこちょこっと編集あ。ああ、確かにね。入れちゃえばいいんで。じゃあ、いつも通り始めていただいて、それの後から言う感じにしましょうか。野良根さんが始めていただいて。僕が始めるんですか？だって、いつもの感じの方が良くないですか？ あ、いつもの感じあ、がでいいでも、すかね。これ顔が出ちゃうな、俺。まあ、いいか。わかってるから、みんな。あ、大丈夫です。ここだけ切り抜きます。あ、なるスライほど。ドの部分だけ。ありがとうございます。で、いけると思うんで、は大い。丈夫だと思います。じゃあ、いつも通り、はい。おい願いしつもま通す。り まあ、いつもど、いつも通りでいいんですかね。なんか違う感じにしますか？難しいな。これ難しいですね、最初。最初難しいですよね。難しいですね。どうします？これ難しいな。最初難しいですよね。ね。どんな感じにします？居酒屋的にします？なんかもう見ながらおっさんが喋ってる感じでいいと思いますけどね。ああ、そうですかね。じゃあ、もう始めましょうか。始めましょうか。はい。はい。では、皆様。はい。どうぞ。いいですか？はい、どうぞ。はい。皆様、のれんでございます。今回はですね、ボルティス堂さんと一緒に、ちょっとアナリシスの動画について、まあ、選手をちょっと特定してというか、一人の選手だけ、ピックアップして、話して、二人で話していこうかなというふうに思ってます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。突然はい。入ってきました、ボルティス堂です。いえいえ、皆さんもご存知ボルティス堂さんですので 一緒にワイワイ言いながらちょっと見ていこうかなと思いいまやす。ー、はい。ほんといつもこういろんなサポーターの人に会うと、はいはい。動画見てますって言われますね、いつも俺。え？ どういうことですか？ それは野良犬さんですよね、面白いですよね、ははって言いますけど、よく言われます。あ、そうなんですか？混同されてるんですか、僕ら。結構混同されてますね。あ、そうなんだ。知らなかったです。まあいいんですけど、そんな話は。僕は行った時に本当にいるんだって言われたことがありますけど。AI かなんかだと思われてるくらいで。AI にしては精度高いですね。ありがとうございます。はい、じゃあ、じゃとあ、りあえず次いきます。これ何かはといい。う話ですね。お願いします。はい、これはですね、ボルティス公式が公開している The Analysis っていう動画ですね。うん。急に上げてくれたやつから、そうです1ね。人の選手だけ見て、はい。野良犬さんと私でダラダラ話す動画ですと。はい。いつもね、野良犬さん LV スタジオの方では、プレー全体でね、フォーカスしてコメントしてくれているんですけれども、ここでは選手を対象にしますと。はい。でも細かいんで、なぜあの選手はあそこの立ち位置取っているのかとか、はい、そうですね。ここに動くとどうなるんだと、後で。ああ、そうですね。で、はい。結局そのプレーが最終的にどんな意味を持ったのかとかですね、深く掘り下げていく動画ですと。まあ、予定ですね。予定、予 予定です。はい。定です。予定は予未定定でなんす。で予定未で定す。です。はい。はい。で、今回はこれですね。はい。はい、この前終わったばっかりの、そうです明治ね。安田生命 J2 リーグ第30節栃木戦。はい。9分の森海選手の得点シーンということですね。はいはい。はい。で、一応これ QR あるので、撮るとその YouTube のリンクに飛びますと。なるほど。はい。で、取り上げる選手が西矢椛選手、24番ですと。はい、そうです。で、注目点3つ、野良犬さんに挙げていただきました。いえ。最初、まずゴールキック時の立ち位置でいきなりこう来いとか始まりますね。で、2つ目が阿部ちゃんから柿谷陽一郎の縦パス時の動き方と。はいはいはい、これそうですだけね。見てピンとくる人あんまりいなさそうですね、すでにね。いや、どうですかね。はい。いるのかな。で、ドリブルしてからボールをディフェンスラインに下げさせた後の立ち位置、阿部ちゃんへの指示含む。そうですね。阿部阿ちゃんへの部ちゃ指示んへの含む。指示含むっていう、ここがね、をポイントですかね。そうですね。はい。みんなでやってますから、サッカはい。じー。はゃあ、い。まず全体をいつもの動画で振り返りましょうということで、いきなり始まってはるんい。で、ポンポンいきますうん。ね、西田選手、ここはでい。す。はい。こんなすごい感な。じで。隣にいたんか。はい。こっ早いちですね、ちょっ入っと。て、もう実際うん。こんな感じですからね。まあ、実際こんな感じですね。ズドで、ンスルーと。パス通って、ズドンと。で、もう一回行くはい。と、早い。早い。とりあえずもう一回見てみましょうか、通して。うん。もうボール見ちゃいますね、どうしてもね。そうですね、ボールないとこ結構面白いんですけどね。そうですね。うん。今回は西矢選手だけ見ていくという。そうですね、西矢選手だけ見ていくと。こはんい。な動きでした。で、最初。はい。ゴールキックの立ち位置ですね。はい、そうしでょす。う。だからこれなんですけど、これは、蹴こう、ろうとした時ですね、最初そうはです、そうです、回そうとしたと。そうです。うん。うん。です。
まあ、センターバック2人森光大選手と内田選手がそ、ねうん、そこで立ってたんですけど、うん、相手のまあ2トップにはめられてる状態 で、ねうん、でピボーテの位置にいる櫻井選手もまあ見られてる、ここもね、うん、そうですそうです、はい、なので、つなぐんではなくて蹴る、まあ、フィードするっていう選択をすると。なるほど。で、うん、こんな配置になったと。そうですそうです、こんな形になりました。ちょっと線がいっぱいあって見づらいと思うんですけど、うん、この点々があの移動した部分ですね。で今西谷選手のところだけ青の矢印引いてます。ここはい、ここは最初はここにいたんですよね。そうです、ワイドに張ってたんですね、うん、ワイドに張ってたんですけど、まあ、ビルドアップじゃなくて、まあ、蹴るっていう選択をしたんで内側に入っていった。でなおかつこれまでだと結構そのフィードした時にも一人だけ孤立するようにワイドに張ることがあったんですけど、うんね、そうですそうです、うんうん、あったんですけど、まあ、最近はこういうふうに内側に入ることが多くて、で相手の、まあ、ウィングバックとセンターバックの間に一応ここ、うん、陣取るようなイメージかなというふうに思います。うん、そうですね、ここです。相手のウィングバックとセンターバックとセンターバックの間ですね。なるほど。うん、これがまず一つあって、これによって最終的に変わっていきますね。なるほど、うん、こんなとこですね。そうですそうです、そこの間、ここですね、イメージとしては立つっていう形ですかね。はい、はい、これがまず最初のポイントと。最初のポイントですね、はい、で二つ目ですね。二つ目ですね、はい、阿部ちゃんから柿谷陽一郎への達成パス時の動き方。そうです、うん、まあ、ちょっと前線にフィードして、で阿部ちゃんが一応今阿部選手ですね、4番の阿部選手がボール持ってるんですけど、そこから結局西谷選手がワイドに張ったんですね、こっちにね、はいはい、張ったことによって23番っていうのは確か相手のウィングバックだと思うんですけど、そうですね、ウィングバックを引き連れていって、で一緒にこう行くと、そうですそうです。そうすると今柿谷選手がちょっと前に入っていってるんですけど、その赤で棒で示したところ23と16の間が大きく空いたので、それによって最終的にここから阿部選手から柿谷選手のパスが1本入ります。なるほど、うん、その入ったことによって全体がまた押し上がっていくっていうことで、まずこの西田選手のこの幅を取る動きがあったから縦パスが入ってる、裏背後へ抜けてるっていう形で、まあ、ここも一つポイントですね、まあ、相手を連れていくってことですね。また動いちゃった、はい、そうです、相手をワイドに張ることで相手を、相手のウィングバックを連れていった。そうです、相手のウィングバックを連れていって、まあそこに対して背後への動き出し、柿谷選手の動き出しを助けてる感じですね、うん、動きを助ける、助ける感じですね、はい、はい、そんな感じですね、はい、ここ2つ目のポイントだと。そうですね、ここはいい動きだったと思います。なるほど、はい、はい、でこの後ですね。そうですね、最終的にその後、うん、柿谷選手がボールを、まあ背後で受けてから落として、で西谷選手に行って、そうですね、はい、うん、で西谷選手に行って、西谷選手がちょっとドリブルして運び出して、うんうん、でそれを森光大選手に、まあ、センターバックに返して、ね、はい、うん、っていうところですかね。そこでちょっとやり取りがあった、戻ってやつですね。そうですそうです、はいはい、でここからさらに進めていくと、まあ、はい、ちょっとサイドチェンジしながらやってたんですけど、ぐるっと回ってたんですけど、ここで櫻井選手はちょっと後ろ向きになってたんですね、ボール受けた時、うんうん、まあ、浜下選手からのパスだったと思うんですけど、一回こっち行ってこっち行った後ですね。そうですそうです、はい、でこの体の向き、櫻井選手取ってると、もう後ろを循環してボールを回しましょうの形になってしまってるので、うんうん、こっち向けない、そうですそうです、相手のプレッシャー来てますし、うんうん、でそれで、その際にボールは手前側のサイドにあるんですけれども、うん、一番奥にいる西谷選手が、ここそうです、阿部選手に対して張ってくれと、うん、ちょっと待ってくださいね、ここですね、張ってくれと、そうです、ここですね、張ってくれと、西谷が阿部ちゃんに張ってくれと、外に張ってくれと、張ってくれと指示指示してましたね。あるじゃない、うん、手の動き方とか見ると分かると思うんですけど、そうですね、手であっちあっちってやってましたね、うん、うん、ずっとこう手であっちあっちってやって、阿部ちゃんがそれ見ながらバックステップ踏みながらちょっと開いていくっていう動作も見えたので、まあ、おそらく西谷がこう指示を出して、相手の3番ウィングバックの選手を阿部ちゃんにつけさせたかったんですね。こっち側にある段階、多分こう来るだろうと、こう来るだろうなということで、でもうその時点で阿部ちゃんに指示出して、うんうん、3番を連れてってもらう。なるほど、うん、最初に阿部ちゃんこの辺で受けようとしたんですよね。で下がろうとしたけど、西谷が指示出して、あ、ここかと。そうですそうです、感じでしたね、
うん、ちょっとポジションを、まあ、西矢がこの辺にいてと、まあ、例えばそれよりすごく下がってると3番って多分ついてこないんですよ、うん、あここに行っちゃうとねもうそうですそうです、うん、そこは諦めるので、でまたリトリートして守備しだすので、そうじゃなくてこう中途半端な位置に、うん、いることによって3番がまあ狙いに行くわけですねボールを。なるほど、うん、それによって最終的に西矢選手がそこですね、はい、で全くのフリーになるとまあちょっと白井選手の動き方ともあるんですけれども、まあ、ここで阿部ちゃんにちゃんと指示をしっかり指示を出して、うん、自分のマークを受け渡すというか、自分がマークされてる相手を阿部ちゃんにひっつけさせるっていうことをしてたので、最終的にまあフリーになってで前向いてスルーパスが出せたということですね。この後に白井選手に行って西矢選手が上がってきて入ってそうです、こうでしたね。そうです、なのでその時も3番の選手っていうのは阿部ちゃんについてましたから、うんうん、ここで指示を出してひっつけたことによってついてますね。じゃあちょっともう一回最初の自負見てみましょうか。見てみますか、はい、ちょっとまた途中から始まっちゃうんでしばらくお待ちください、うん、共有できたらいいんですけどね、タクティカリスタの、そうそう埋めちゃうとね、あじゃあこれ、はい、中に入ったところと、はい、多分クリックしたら止まりますよ。止まんないか、止まんない、埋め込んじゃったんで、あ、はい、まあね、こっち行って戻ってきて立つからこの時に、はい、ここね、そうです、そこです。で3番の選手ずっと阿部ちゃんについてるので、じゃあちょっと西矢選手だけ見てください。こんな感じですよ、はい、ここだけ見てくださいね。はい、これ、はい、背後抜ける時の動きですね。はい、でここにいますからね、ここにいますからね。はい、でここで指示出して相手にくっつけて、ここですね、はい、ここでフリーになります。でスルーパス、ズドンと。なるほど。で16番ってことは相手のセンターバックまで西矢選手が引き継げたんですね。なので森海斗選手がちょっとフリーになってる。なるほど。うん、この最終的に西矢選手が正面向く時なんですけど。はい、これで、ここで16番、うん、ここで16番がひっついてくると、はい、うん、って感じですかね、はい、はい、これね見るとなんで西矢フリーになったんだろうってみんな思うと思うんですけど、あんだけ僕から来ましたからね。そうですね、うん、まあ、そういうことだったんですね、うん、そうですそうです、まあ、最初のゴールキックの立ち位置からですけど、うんうん、自分がまず最初に3番に見られるようにして、うんうん、こうですね、でその後3番を阿部ちゃんにくっつけるっていう、うんうんうん、形かなというふうに思います。なるほど、うん、いい動きでしたね全部。素晴らしいですね、非常に分かりやすいですね、うん、こうやって見ると。ありがとうございます、はい、ここでフリー、はい、ありがとうございます、ね、ちょっとこれコピーしてですね、まとめを入れときますね、はい、はい、うまいこと編集しますよそんなことないですよ、はい、ただコピーして貼るだけなんで簡単なお仕事です。コピーして貼るだけの簡単なお仕事ですから。なるほど、はい、よいしょ、よいしょ。でこれどうせこの、ね、PDF かなんかにして皆さんに配布してもいいかなとも思ってるので、欲しい人いるんですか、ね、そんなことできるんですか。そうすれば PDF にして普通に Google ドライブかなんかにあげれば、あで共有できますよみたいなことにすればいいんですか。そうですね、それは動産の画像が顔写真がバッチリ皆さんに行き渡りますけど。あそう、あそうですねちょっとそこは最終的に考えましょう。はい、はい、こんな感じですね、はい、はい、そうですね、まず最初のゴールキックの立ち位置から始まって、うんうん、で最初にくさびのパスっていうのが陽一郎柿谷選手への阿部ちゃんからのくさびのパスがあれがあったので全体が押し上がってるので、うん、まあ、そこも一つ大きなところで、そのパスコースを作ってあげるっていう動きをしてたっていうところですかね、うんうんうん、でここですね、やっぱり最後のね、最後のところですね、スクリットシーズンしたところですね、うん、そうですね、ボール逆サイドにあるときにもうすでに次のイメージプレーをイメージして指示を出していたっていうところですかね。ですね、うん、なるほど、わかりました、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。ということで、まあ、皆さんもねせっかく公式上げてくれてるんで何回も見て、はい、西矢選手の動きを見ていただければと。そうですね、はい、はい、次回あるかどうかは知りません知りませんこれあれですもんね、うん、だって、うん、昨日の夜話をして、あそうですそうですですよね、昨日の夜話を、うん、まあそのアナリシスっていうせっかく公式上げてくれてるけど、うん、ちょっともっともっとみんなに見てほしいなっていう思いが多分2人ともあって、そうですね、うん、でその中でどういうことをしたらというか、まあこういうことしたら面白いかもねっていう話を昨晩ツイッター上、ね、X でしてまして、でそこからじゃあやりましょうかって昨日の夜決まって、うん、
で今朝起きたら連絡が入りまして動産からですねすごい量の企画書みたいなのが送られてきてうわ企画書があると思ってですね企画書うわこれやらなきゃいけないなと思って、慌ててまあアニメーション自体作ってたんですけどねちょっと加工しながら、うん、データを共有してこんな形でやらせていただきました。いや仕事柄すぐ企画書作ってこういうスライド作るんでもうダメですね条件反射ですねこういうの早いと思いましたので、ね、すごいと思っていえいえいえ これはもう僕も置いてかれちゃいけないなと思ってちょっと昼休みとかにちょこちょこ作業をしていや作りましたねその前に自負作ってる方がすごいですけどね結構その皆さんこの僕自負っていうかまあアニメーションってこう作るんですけど、うん、これちなみに1個作るのって動産どれぐらいかかると思いますか。いやこれ 2,3 時間とかかかってるんじゃないですか。これ1個作るのにこのフレームは27フレームかな、うん、ぐらいなんですけどこれだとだいたい1時間ぐらいですかね。あ、そうなんですか。ですです。もう慣れてきたらそれぐらいで一応できるようになるんですけど、うん、慣れない時はね本当2時間ぐらいかかってましたけど、うん、これ全員動いてますよ。全員動いてます、うん、ただ公式のそのアナリシスがあるのでできることでもあるんですよね、うん、こんだけ全員動かすって。なるほどね。あ、うん、見えてるから。そうです。ダゾーンの価格だと見えないところ、まあ、ディフェンスラインとか見えないところがあって、うん、全員は動かないんですよ、うん、どっか止まってたりとか、うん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 、まあ想像で動かしたりとか前後の脈絡考えてとかあるんですけど、うんうん、まあアナリシスっていう動画があるんでこんな風に作れるので。これね、相手キーパーも動いてるんですよちゃんと。まあ、ホセが今動いてないですけどね。ホセ見えなかったですからね。うん、見えなかったんで動いてないです。ちゃんと位置変えながら、ね、はい、キーパーまでちゃんと動いてるっていうのがね、うん、変態ですね。変態の極みだと思います。本当そう思いますよこれ、うん、動かす必要ないけどちゃんとほら動いてる。ちょっと今思い出したように動かしたような感じがしたけど。そうですね、うん、でちょっとずれてって。そうですね、はい、ね、はい、ということで、うん、ありがとうございます。感想などありましたら教えていただけると幸いですというやつですね。ですね、まあ、うん、おっさん2人のトークでございましたけれども、はい、そうですね、はい、はい、ありがとうございました。いや、ありがとうございました。まあ、次回もあるかどうかは分かりませんが、分かんないです。お楽しみにということで一応締めさせていただきます。はい、はい、じゃあ終わりということで、はい、ではまあこの辺で、うん、